余計なものなどないよね。すべてが藤と僕との利益の構えさ、少しくらいの嘘やわがままもまるで僕を試すような合理推しのフレーズになる。このまま二人で夢を揃えて、何気なく暮らさないか、愛には愛で金に変えよう、 BPO に生まれないように。何度も言うよ、残さず言うよ、藤に呆れてる。Say yes じゃねえよ、 No だよ、 No No No。 もう繰り返しやがって、トレーニングって言いやがってるな。え、バレちゃった？僕は死にました。